くしゃみや水と状にタワフルで、吹き出す空気の速度は最大で約時速 160km に達することがあると言われている。この高速の噴出で華やく力微細なしぶきが一斉に飛び散り、その数は多いと10万個にも及ぶという報告がある。しぶきは粒子サイズによって落ちる距離や滞留時間が変わり、小さいほど空中に長く漂いやすいので、感染症の拡散リスクにも直結する。だからティッシュを当てる肘で押さえるみたいな基本的なマナーが科学的にも有効で、周囲への影響を大きく減らせる。もしスローモーション映像で見ると、口から飛び出す空気がまるで小さな嵐のように見え、日常の何気ない動作が実は物理現象の集合体だと気づかされる。